皆さん、こんにちは。しおりちゃんのしほです。はい、というわけで今回ですね、なんと今日私一日ね、ママをしていきたいと思います。ということで、今回はね、料理作ったり、いろいろママのことをします。ママは今度、今日はバーマンになるということで、よろしくお願いします。バーバーあんま増えちゃうしないのね。バーバーですから。そう、私はママなのでね、もうバーバーは何もできないっていうことです。一気にお年寄り扱いですか。はい、そう、それで私ママなのでね、料理とか頑張りたいと思います。お願いします。お願いします。よろしくお願いします。はい、というわけでね、ということでね、まだリミがね起きてないということで起こしたいと思います。イエイ。はい、というわけでね、リミね、多分もう私の声で多分ちょっと起きてると思うんで、ここから叫びたいと思います。リミ起きてー。多分起きてるんですよ。リミー来てー。おはよう。やっぱ着替えてたか、待ってたか。今日何するかわかる？今日私一日ママやります。ママ。そう、私ママ。今日から新ママ。じゃあね、私がママなのよ。リミ子供ね。はい、前から子供だけど。ということでね、ご飯作ってくるから待ってて。お腹すいたでしょ。お腹ペコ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 。じゃあ作ってくるよ、待ってて。今日の朝ごはん何？ピザと。リミの一応気になっちゃう。ほんと？じゃあ作ってきます。待っててね。待ってる、見る。はい、というわけでね、やっていきたいと思います。でね、ピザトーストなんで、まずパンを用意していきたいと思います。そしたらチーズを乗せたいんだけど、あ、忘れてました。最初ケチャップ塗るんでした。どれくらいだっけな、忘れちゃった。これぐらい。よし、次チーズいきたいと思います。できました。はい、できたね。チーズ見事乗せたのでね、上からケチャップかけたいと思います。見た目もよくね。味が良ければいいの。こういうのは味が良ければね、いいの。なんかマックみたいなさ、マックだよこれ。ん、でもいいよ。だ。ね。で。よし、オッケー。角になんか。ほら、見てください。角になんかほら、角にね、なんかね、つけました。なんかケチャップがあんまね、なんかついてないのかなと思って。じゃあこれを今から焼いていきたいと思います。すっ、入れていきましょう。これはアルミホイルを引くのかな。アルミホイルはどこかな。ありました、アルミホイル。多分アルミホイルはぐちゃぐちゃにして使うと思うんですよね、多分。大丈夫、これ巻けば。だってもうぐちゃぐちゃだっちゃう、みんな。いいや、仕方ない、仕方ない、どうせぐちゃぐちゃにするんだから。アルミホイルってもの見て。で、チーズジャムはこちら。こちらも手でビリって切っちゃいました。これを多分ぐちゃぐちゃにするんだと思います。これをこうやってぐちゃぐちゃにして、こうやって離して、え、あのさっきの玉さ、アルミホイルのやつで切っちゃったんだ。オーマイゲー、見てください、上で。
さっきのあのアルミホイルのあのなんかやつで切っちゃったっぽい。どこ？私昨日もねここ切ったんだよ。あ、昨日あの友達と遊んで外でねあの自転車乗ってたらねなんかぶつかっちゃって。はい、というわけでね、切っちゃったんですけどね、ちゃんと絆創膏あったんで大丈夫です。じゃあ焼いていきましょうか。乗せたいと思います。いいよ。で、これでトーストは2から3。よし。はい、というわけでね、今焼いてるのでね、待ちたいと思います。チーズとろけてるよ、ほら。美味しそう、めちゃくちゃ美味しそう。ちょっとこっち来て偉くなっちゃったけど、まあ、味は一緒なんで。よし、大丈夫です。ほら、結構良くない？ほら見た目結構いいよ。4等分だとね、すごい食べやすいので4等分に切りたいと思います。ママ何？早く食べたい。待ってね、もうあと切るだけだから。これでも食べやすいと思うんだけどね。よし、できました。絶対美味しいよこれ。はい、できてね、こちらにヨーグルトもあるのでヨーグルトも出したいと思います。私はね、このブルガリアヨーグルトのいちごが好きなんですけど、ミミはね、こちらの牧場の朝っていうね、このヨーグルトが一番好きなんで、こちらを出したいと思います。で、私が食べるときこれです。お盆にね、あ、ちなみにこちら100均です。こちらのお盆にのせて、よし、じゃあこれで持っていきたいと思います。お持ちいたしました。よし、どう？食べていいよ、まだあるからね。いただきます。おいしい。おいしい、よかった。いつもママが作ってるのとさ、味違う？うん、一緒、うん、よかった。なりみ、リミ、宿題やってきな。宿題持ってないでしょ。やってきな、宿題。はい。バイバイ。ママ、キッチンボ。よし、じゃあ私は掃除機かけたいと思います。シロコロのトイレを変えたいと思います。コロンおもちゃ欲しいな。いいやから、ほら行くよ。
で、買います。かわいい、かわいいな。かわいいね、相変わらず白黒は。次は、ラッコヨン。今日は明日やります。今は白黒とじゃれ合いたいの。シロンかわいい。なあシロン、ミミ宿題大丈夫？大丈夫じゃない。あ、私も傘苦手だな。傘っていうの苦手。傘超苦手。これどうやってやるの？3リットルは30リットル。レジリット30。次はそうだよね、100ミリリットルだよ。1リットルは何ミリリットル？100ミリリットル。そう、書いてくる。食器洗いたいと思います。なんで映したの？難しい。しほちゃんの七五三。入ってきてね、休憩です。かわいいな。はい、というわけでね、今イオンに着きました。今日はママなのでね、日常品とかね、食品とかをね、買いに来ました。ただね、今ね、時間がちょうどお昼なので、外でね、ご飯を食べちゃいたいと思います。これはね、夏休みあるあるです。お昼はね、ちょっと外食しがちですよね。そこのお母さん先にね、お腹空いちゃったので、ご飯行く？じゃあご飯行きたいと思います。サイゼリアに行きたいと思います。私はドリアかな、今日は。はい、というわけでね、今ね、サイゼリアでご飯食べてきたので、日常品の買い物をしていきたいと思います。ママ、ん？今日の夜ご飯何？今日はね、私手作りのシチューだよ。シチュー、リミも作る。お手伝い。いいよ。イエイ。グミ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 ペア。サンジーラおやつ。